人生に解放の瞬間を、コメスクニコのミュージカルインザライフ。夢は自分で作り出せ、誰もそんなこと教えてくれないけど、1週間ぶりです。コメスクニコです。皆さんお元気ですか？今日は9月26日日曜日のミュージカルインザライフ、これ収録しているのが、9月の15日水曜日なんですけれども、ちょうど昨日9月14日に本番に使う会場、最近稽古している本番の会場、本番で使う会場でリハをしたので、その模様をお届けしていけたらなと思います。それではコメスクニコのミュージカルインザライフ、本日も約30分間どうぞお付き合いください。改めましてこんばんは、コメスクニコです。宵の訪れを惜しむ日曜日の夜、皆様いかがお過ごしでしょうか。ということで、本日は9月26日日曜日のミュージカルインザライフ、オープニングでもお話しした通り、今日収録しているのが9月15日水曜日で、そのちょうど1日前、昨日ですね、9月14日の火曜日に本番が、来たる9月23日にある本番公演、ミュージカル公演のフラワーズっていう作品のリハをしたんですよ。照明やってくださる方もをお呼びして、で音響をやってくださる方もお呼びして、その実際の会場でやってみたんですけど、もうすごい、なんか練習してきたものが会場になるとこんなにできなくなるんだって、ちょっと久しぶりに改めて認識した一日っていうか、そのリハでした。はい、もうなんていうのかな、なんかね、やっぱり一応動きとかはもう何回も結構しているんですけれども、やっぱり実際になんていうかな、舞台セットとして使う台とか椅子とかがあって、でもう実際にそれまではちょっとその本番と稽古するところでちょっとこの形が違っててできなかった場面とか動きとかをやったら、もうワオっていうくらいできないことも多くて、もうびっくりしましたね。で私ちょっとね、この 2,3 週間くらいちょっと体調を若干崩したりとか、少し遅れていくことが多くて、あと一人の、私が今回やる役は私とあと一人、作田坂さんっていう人のダブルキャストなんですけど、てかもう26日だからだったんですけど、もう後日談になっちゃうんですけど
そのだからあと一人のダブルキャストの朝香さんがその稽古は立ってやってたんですね。で私はちょっと動きとか見て覚えるみたいなことしてたんですけど、ちょっとね、昨日はたまたま私がミスその音響照明さんとかに見せるときにやることになって、で最初から最後まで止めたりせずに一気にやるっていう通し稽古をしたんですけれども、もうやばい。いやでもなんか長台詞のところとかを我ながら、まあ、めっちゃ個人的な意見ですけど、まあ、我ながらよくできたなっていうそれだけはちょっと思いましたね。なんか本当にもうなんかその今回の会場あるって赤田ホールっていう那覇の首里のところにあるんですけれども、そこ結構ねそのホールじゃなくてこのロビーみたいな感じになってるところを使うことになったんですよ。なったんですね後日談で、もうなんていうのかな、結構なんかまあホールがあって一応ロビーがあってみたいな、ちょっとこじんまりした会場ではあるんですけれども、なんか小規模なピアノのリサイタルみたいなのができるロビーも一応あるんですけど、まあそっちは、まあえてなのか使わずこのロビーのちょっとなんていうのかな、アトリエじゃなくて何だったっけ、あれになってるところちょっと広まってるところ、ちょっと休む椅子とかがあったり、まあこの入り口から降りてきたりする階段があったりトイレがあったりっていうところを使ってやったんですよ。そしたらもう階段でやべえちょっと時間が足りないみたいな、ちょっと後半めっちゃ急ぐみたいなそういうのとかあったりで、なんか意外とその照明さんがこのなんていうの、機材タクってよく言われるんですけど、この機材を触っている場所から意外と死角になってて、あじゃあここはちょっとアクティングエリアにできないねみたいなこともあったりして、昨日やってから気づくっていうことが結構あって、あそうなんだって思ったのいっぱいやりましたね。でなんかラストの曲はまあ26日だから言っていいのかな、ね、最初は全員ラストのフラワーズっていう曲があるんですけど、それでダンスをやることになって、それで全員振りを覚えてみんなでやるっていうことっていう感じにする予定だったんですけど、昨日やってみたらちょっと人数多すぎて狭いぞみたいなことになって、ちょっと選抜して踊れ、もうガンガン踊れる人が踊って、あとはコーラスとか歌う人に回ろっかみたいなこともあったりして、あやっぱやってみないとわからないこといっぱいあるなって思いましたね。でそれをやったのが本番の10日前、いやもう9日前みたいなオフってなってね、やばいもう10日切っちゃってるよってすごい思いながら、もう最近は日々やっているんですけれども、もうだからもう今の時点でちょっといっぱいいっぱいです。でもなんか結構不思議なものでですね、多分全部が全部こう全いろんなそのそれこそ演劇とかミュージカルとか他のいろんな形態の、まあ 沖縄で言ったらうちの芝居みたいな、ね、そういう本番がいっぱいある中で、多分全部が全部じゃないと思うんですけど、結構ね公演の本番の2週間前って結構なんて言うんだろう、一気にその作品が作り上げられていく感がすごいんですよ。なんかラストスパートみたいな感じで、
なんか、ま、うん、以前も行ったことがあるかもしれないんですけど、このそれまで積み上げて作ってきたものをガッて全部合体させて最初から最後までやることで、なんかもうできてるとこできてないところが一気に分かって、どんどんなんていうの、摩耗じゃなくて摩擦、研磨されていくみたいな、どんどん磨いて磨いて、もうデコボコを取って、もうなだ滑らかにしてみたいな、どんどん完成されていく期間なので、もう連日ね、眠れないに近い状態になってますけど、頑張っていきたいと思います。あ、一応眠れてるんですよ、しっかり 5,6 時間は睡眠取ってるんですけど、なんか頭が冴えてるみたいなこの状態になってます。はい、でも頑張っていきたい。あ、後日談そうだ、後日談だ、頑張っていたと思いますので、はい、今回今日の26日のフォーオンエアはちょっとどうしても前この事前に収録したものなので、ちょっと本番どうだったかとかはお話しできないんですけど、次回10月3日の放送は多分公演終わった後に収録してると思うので、そこで改めて本番のどんな感じだったかとか話していければいいなと思っています。それでは、CM を挟んで後半に行きたいと思います。Okinawa. それでは後半に行きたいと思います。前半でご紹介したフラワーズ、後日談に重ね言うとなっちゃうんですけど、今回9月23日木曜日の祝日に、首里のアルテ赤田ホールというところで公演が行われたんですけれどもちょっとね、その時の宣伝用の SNS に上げてあった動画で、私がちょっとたまたま歌っていたものがありまして、ちょっとだけご紹介できればなと思います。これいつ映したんだろう、これですね、今日が9月15日なんで9月9日くらいにインスタグラムのスタジオパフォのアカウントで上げられてる動画があるんですけれども、たまたま、何人かで少人数で自主練、歌の自主練をしていた時に、この宣材写真とか撮ってくれるスタッフの子が、来ていて、でちょっといくつか動画を撮ってくれていたんですけれども、その中でたまたま私が歌っているのがありまして、今ご紹介できたらなと思います。ちょっとうまくタイミングよく再生できるかな、いきますね。
っていう短い動画ではあるんですけど、これね、また全然衣装とかつけてなかったし、もう髪とかもう全然ヘアセットどころかメイクもあまりしてないよみたいな動画で、めっちゃ普段着なんですけど、もうなんかイメージだけ、今回この公演した作品のイメージ、なんかこの物語終盤になって、なんかもうこの4人の主要の女性登場人物のうちの1人の過去がちょっと明らかになって、その後もうなんていうのかな、もう悲しい過去とかも浄化するみたいな感じの曲があるんですよ。それを練習してた時の動画になっています。だから、練習の、1回目とか2回目くらいのものなので、ちょっとまだ歌い方のプランとかも模索段階の歌なんですけれども、インスタグラムのスタジオパフォのアカウントで見れると思うので、ぜひ興味を持っていただきましたら見てみてください。で、このスタジオパフォのアカウントにですね、他にもいくつか動画があるんですよ、宣伝用の動画。だからどれも10秒あるかないかとかの短いものではあるんですけど、なんか作品の雰囲気はこんな感じっていうのが分かってもらえるかなと思うので、ぜひぜひ見ていただけたらなと思います。私以外の人もどんどん歌っているのが載ってたりするので、ぜひぜひ見てみてください。っていう後日談からのご紹介でした終わっちゃったけど、もし興味があればみたいなみたいな宣伝でございました。はい、そうだな、あとはですね、やっぱり今回コロナ禍の中での公演っていうこともあって、お客さん、客席、君に来ていただく客さんの座席を1公演30名とかに限定したんですよ。本当はね、いろんな人に見てみたい、見てほしいっていう本音は多分みんな持ってたと思うんですけど、ちょっともう状況下がどうしようもないということでっていうのがあったんですけど、その分お客さんとの距離が結構近くて、だから逆に言えば、その大きいホールではなかなかできない演出とかだったり、その演技方法っていうのかな、やっぱ演出かな、演出とかそういう照明音響とかだったり、そのステージの使い方だったり、そういうのができたのではないかなと思います。だから結構普段はね、ピロティじゃない、何だったっけ、あ、ホワイエ思い出した。なんかもう例えばホワイエの階段とかって普段このでっかいホールを使っている公演だったら、移動に使ったりはすると思うんですけど、なかなかホワイエの階段を思いっきり見せるみたいなことないじゃないですか。今回は逆にそういうのをガンってやったっていうのが結構あって、でもう入りはけの場所も 5箇所くらいあったんですよ。だからなんかいろんなところから入ってくるし出てくるしみたいなのが、できたので、面白いやり方だったんじゃないかなと個人的には思っています。ですね。で、あと、かなって
ぱりコロナ禍っていうのはあったんですけれども、なんか今回はこの時しかできない公演っていうのがこの時だったから、この方法でやったっていうのもあって、こういう状況がだからこそ生まれた方法だったの、方法だってやり方だったのかなっていうのも思いますね。あの実際どんな公演だったのかは多分見ていただいた方は分かると思うんですけど、そういうのを、今回できて、で、今回この人数制限がある中でできたってことは、こういうやり方をですね、あのこのコロナが蔓延する状況が、終わったとしても、こういうやり方は逆に人をお客さんをいっぱい呼べるようになってもできるやり方なのかなと思って、なんか表現方法がまた一つ増えたなっていうのがありますね。だから、やっぱりどんな状況かでもできることをやることっていうのを模索していくのは大事だなって思いました、はい、そんな感じで、今日は、後半はこの辺で終わりたいと思います。米津邦子のミュージカルインザライフ、今週はそろそろお別れの時間になってしまいました、そうだ、私あのエンディングをかける直前に思い出したんですけど、今日はあのマスク、いつも使っているマスクと違うんですよ。あの不織布マスクっていうのは変わらないんですけど、あのなんていうの、なんかちょっと立体的になってるみたいな、なんかこう口のところがボコって出てるマスクを今日使ってみてるんですよ。これもともとはあのオーバーカムの時に共演者の人が使っていて、すごい歌いやすいですよって言ってたので、あいいなと思って購入してみたんですけど、オーバーカムの時は結局使わず、で今回もちょっとね、どんどん一気に増えてた時期だったので、いつぞややった30マスクみたいなのを逆にやってて、今回あの9月の頭くらいにワクチン接種の2回目が終わりまして、あの油断はまあできないんですけど、重症化は防げるだろうっていうちょっとだけの安心のもとマスク一つに変えています。なのでちょっと使ってみようかなって思ったんですけど、やっぱりあのその教えてくれた人が言ってたみたいに、やっぱり喋りやすいんですよね。で歌いやすいんですよ。だから結構口開けたら大きく開けたらマスクって結構ずれちゃうじゃないですか。そういうのがあんまりないので、すごいめっちゃ息も吸いやすいし吐きやすいしみたいな立体的なマスクになっています。これあの最初に聞いてみた時に通販で買ったんですよって言われて、通販で探してみたらなんかもう韓国みたいな、原産国韓国みたいなこと書いてあったんで、ちょっとびっくりしてへーって思って、他のところで作っているのもいくつかあったんですけど、私はそれを購入して、エアメールで厳重にパックされて届きましたよね。だからちょっと枚数も10何枚とかくらいでちょっと少なめなので大事に使おうと思います、使い捨てマスクなんですけれども大事に使っていきたいなと思います。ではでは
そろそろ終わりの挨拶に行きたいと思います。この番組はラジオ FM 那覇 78.0MHz、 リスラジ、そして YouTube の FM 那覇のチャンネルより配信しております。ご質問やご意見ご感想などがありましたら780@fmnaha.jp 780@fmnaha.jp までよろしくお願いします。ではでは、コメスクニコのミュージカルインザライフ、今週はこの時間でおいとまいたします。お相手は私、コメスクニコでした。 Thank you for listening. Good night and sweet dreams.